はい、始まりました。ロコ大本日の一発目、この後電話インタビューつながっております。ご期待ください。ブラスデッド、キラーオブザスカイズ。でキラーオブザスカイズ聞いていただきました。今日はですね、電話インタビューつながっております。ブラスデッドの矢野チェにお話を伺ってみたいと思います。よろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。ご無沙汰ですね。どうもご無沙汰です。だいぶご無沙汰ですね。番組的にはご無沙汰ですね、うん、番組的にはそうだね。うん、以前は、アルバムをリリースされた時だから2010年かそこらぐらいですよね、出演していただいたのって。そうですよね、うんうん、その間、まあ、それあのお話伺ってからの間っていうのはかなりいろいろとあったようなんで、そのもろもろ伺いたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、まず2010年の、うん、11月ですね、うん、アルバムパスタムフューチャーリリースして、その後、まあ東京中心に地方も回りながら、まあ、アルバムのリリースツアーところで行ってきて、で最終的に2011年の12月に、ボーカリストの井崎が脱退したという流れだったんですよね、うん、それは何か理由っていうのはあったんですか。でこれはですね、ことで言ったらバンドの活動における方向性の違いというか、あ、なるほどなるほど、うん、そういったところだったんですよね、はい、で、それでさあどうしようだって思ってて、結構何人か声かけたんですよ、ボーカリスト、うんうん、で、まあ、その中で、そういえばヘリテージっていうバンドが、かつていまして、うん、まあ、今も一応現存してはいる形になったんですけれど、はい、でそういえばそこのボーカルだったあのハミーという、通称なんですけれどね、まあ、飯浜薫君という男がいまして、うん、ああそういえばあいつ何やってんだろうっていう感じ で、うん、でそしたらたまたまそこに、うん、まあ、ギターで参加していた、サプーという、これは言っちゃっていいのかな、某、地獄の番犬っていうバンドのルシファーズヘリティーズとかっていうなんかギターの人にそっくりな佐藤隆君という僕のお友達がいまして、うん、なるほど、はい、その彼に、例えばヘリティーズって動いてないし、ハミーって今何やってんのってメールしたんですよ、はい、うん、でもしよかったらちょっとうちで歌ってくんねえかなって聞いたんですよね、うん、なるほど。そしたら、じゃあハミーにちょっと連絡取ってみてよってことで、でハミーから直接こっちにメールが来ました。いや全然やるよと、うん、おやるんだとか思って、じゃあ次回、一緒にスタジオ入ろうぜなんて言って、でその時にそのブラセットってツインギターにしないよって言われたんですよね。ほう、でじゃあ、個人的にももう一人ギターっていたらいいななんて思ってはいたんですよ。あ、そうなんだ、はいはいはい、うん、まあ、元々のうちって結成が1990年なんで、うん、もうその時点で20年超えてるわけなんですけれど、はい、それまでずっとあのシングルギターで来てるんですよ、はい、でただ楽曲の構成とか考えると実はツインギターにした方が、あの音の厚みも出るだけじゃなくて、そのアレンジ的にも結構ツインギターに割となってるアレンジの曲なんかが多かったりすると思うんで、やっぱりもう一人ギター欲しいよねなんて思ってはいたんですよね、はい、でまあいい人がいたら全然ツインギターにしてもいいねと、ハミにメールで返事をしましたら、うん、早速やりたいって言うと、おおおで、そうだ、でそれで2人揃って5人で1回スタジオに入ったんですよ、はい、そしたら思いのほか相性が良かったと、うん、そういう感じでいつの間にかすっかり5人編成になってしまったと。なるほどね、うん、結構評判から困ったんですけれど、ほうほうほう、でまあそのうん、そういうまあ5人になってから、まあ、その前に1回あれですよね、静岡っていうか富士にも来てるんですよね。そうですね、富士にも行きましたね、はい、実はね、あれもいいライブでした、はい、いい企画でした。で、まあ、そんなこんなで、まあ、今日の本題の中の一つっていう形になると思うんですが、はい、まあ、いわゆるブラスレットのこう3ヶ月連続での自主企画イベントみたいなのを行ったという形なんですけども、はい、まあ、これっていきなり なんかボンって話を聞いた時おおって思ったんですけれども、ありがとうございます。そもそもその、まあ、どうなんだろう、3ヶ月連続ってのありきだったんですかね、それともまあ
ブラスレッドで企画やろうかってなったら、それが気がついたら3ヶ月連続になっちゃったとかっていうパターンなのかちょっと分かんないですけども、はい、このイベントってやろうと思ったのってのは、まあ、話せる範囲でむしろできればお聞かせ願いたいんですが、はい、分かりました。ですね、まず結果的に3ヶ月企画になっちゃったなっちゃった、うんうんうん、なっちゃったで、そもそも、まあ、その5人編成になってからライブを何回か重ねていく間に、うん、今までなかったなんかこうお客さんからのなんかフィードバックがすごく増えたんですね。おうおう、なるほど。で、しかも今まで見てきてくれた昔ながらのファンとか、うん、で仲間たちからの評価がびっくりするぐらい高くて、うん、でこれはなんか、まあ、アルバム出てしばらく経つのもあるんだけれど、うん、まあ、一つ本当に自分たちもそうだし周囲の評価としてもこれはプラス生まれ変わったなと、はいはいはい、はい、いうふうに、まあ、評判いただいたと、うん、いうこともあるので、じゃあこれはもうちょっと幅広い層に向けてアピールできるチャンスなんじゃないかなと、うん、いうことで、まあ企画をやろうと、うん、ちょっと思ってはいたんですね、はい、ただその時にレーベル代表の大西からですね、はい、今時そんな自主企画一本やったぐらいでアピールになるかと、うんうん、結論思いっきり引っ叩かれまして、ある意味ダメ出し食らって、そうですね、うん、はい、でそれでまあ、そこまで言われたらこっちくしょうというふうになるじゃないですか、はいはい、でじゃあなんか考えないとなということでいろいろ考えた挙句、うん、じゃあそれだったら1回でダメだから3回やりゃいいじゃねえかとなるほどなるほど、で、うん、まあ3ヶ月企画と、はい、で、まあ、これもう一つタイミングがあって、はい、ちょうどその時期に、メアリーブラッドのギターの滝さんとですね、あ、はいはい、まあ、よく一緒に、まあ、飲んだり遊んだりしてるんですけれど、うん、まあ、ブラステッドとか、あと、まあ、自分たちのこう古くからの仲間であるリビエルとかと一緒に対バンをやってみたいと、はい、なるほどね、はい、うん、いう話があって、あ、それはちょっとこちらとしても非常に面白そうだなと思って、うん、じゃあどうせだったらば、そのいわゆる、まあ、向こうは上メタルっていう扱いじゃないですか。そうですね、うんうん、じゃあこっちはなんだろう、まあ、おっさんメタルって言うとかっこ悪いので、うん、じゃあ男メタルとしようと、うん、じゃあその上メタル対男メタル、いわゆるその対決っていう形で、はい、実際に同じメタルの傘の中にはいるんだけれど、うん、ちょっと毛色の違ったバンド同士をくっつけてみるっていうのはどうかなっていうコンセプトがここでちょっとやめたんですね、うんうん、なるほどな、はい、じゃあ、はい、どうぞ。あ、すみません。でだったらじゃあ3月はそんな感じでいこう、じゃあ4月はじゃあまた違う感じで、じゃあスラッシュメタルとメロディックなメタルとかでまたちょっとこう全然違った色合いのバンド2つ重ねてみるのはどうだろうか、でじゃあそしたら次はあともう1個なんだろうな、うーん、じゃあベテランと若手とかっていう感じだったらどうだろうみたいなところで、うん、考えていって、まあ、そこで企画の主なコンセプトみたいなものが生まれたと。なるほど。じゃあ元々はあれなんですね、その3月一番最初のまあ3ヶ月の頭の月っていうのでバーサスというのが思いついて、そこからまあ当てはめていったっていうとあれですけども、うん、4月5月と、ね、元々のバーサスありきじゃないってことですね。そうですね、うんうん、元々バーサスありきというよりは自分たちが企画をやろうとしたこと、あとそれと、まあ、そうやって仲間うちのバンドとかで対バンしたいとかっていう声がかかってきたり、あるいは自分たちもこういうバンドと対バンしてみたいと思ってきたところをうまく重ね合わせたら結果こういう形になったと。でなおかつどうせだったら普段ちょっと多分これいわゆるお客さん側が見たことない対バン同士をつけてみたいなっていう、まあ、イベンターとしてのいやらしいこう根性というか、そういう企画の、まあ、センスというか、そこをちょっと絡めてみたと。でもあれですよね、まあ、バンドマンとして云々っていうのもあるんでしょうけども、イベンターとしてっていうとやっぱりこうなんかお客さんっていうのをこうまた新たに再編成っていうかミックスってやっぱさせたくなっちゃいますよね。しますね。どうして、それはもう、うん、一番思ってた部分ですよね。うん、
で、まあ、いわゆるあの、まあ、3ヶ月連続クレッシェンド、吉祥寺のクレッシェンドで、まあ、行ったということなんですけれども、はい、どうなんでしょう、まあ、僕らなんかですとね、あの、まあ、僕なんかは比較的、まあ、東京でライブやらせてもらってる機会っていうのもあるもので、なんとなくおぼろげながらは見えてるんですけども、はい、まあ、この番組聞いてるリスナーの中でもね、あのやっぱりインディーズシーンに疎いっていう人は絶対いると思うんですよ。それを当然、まあ、知ってるでありきで話しちゃうと多分 とんでもないことになっちゃうんで、どうなんでしょう今、まあ、こういわゆるインディーズメタルシーンっていうの、それで、まあ、うん、その中でもヘビーメタルとかこうのシーンの中で行くと、かなり吉祥寺のクレッシェンドっていうライブハウスっていうのはかなりメタルに関しては強い大手というか、まあ、かなり強い箱でライブハウスではありますよね。そうですね、うん、今多分国内のインディーズメタルっていうところで言ったら、多分本当に日本随一なんじゃないですかね、うん、あの吉祥寺クレッシェンドっていう箱がやっぱり一番今そこの、まあ、なんだろう、中心の中の一つにあるライブハウスだと思うんですね、うん、で、まあ、うん、今回結構こういう、まあ、バーサス系でこうコンセプト3つ作って、はい、まあ、出演してもらったバンド以外にももちろんあのライブ見に行ったりとかなんとか、まあ、古くからの友人とかもあると思うので、なんだかんだで顔は広いと思うんですよ。やめちゃねえかはいろいろと、まあ後で後半で触れることにも関連してくるので、多分いろんなバンド知ってると思うんですけど、どうなんでしょう今日本のそのヘビーメタルというかね、まあ、インディーズのこうシーンってかなり細かくはなってると思うんですけど、うん、そうですね、ど真ん中にいる人間としてはどんな感触を得てますか。はい、そうですね、総括するとなんですけど、はい、吉祥寺にまあほど近いところにやっぱり住んでいて、なおかつ吉祥寺クレッシェンドがまさにホームグラウンドなんで、うん、そういった意味では今多分その全国のバンドがその東京を目指してくる、ある種吉祥寺クレッシェンドを目指してくる流れっていうのが今出来上がりつつあるんじゃないかと思うんですよ。なるほど。別にクレッシェンドにお金もらってるわけじゃないですけどでもその中でじゃ あの当然いろんなバンド見る機会が多分一番多いと思うんですね。はい。でその中で思うのはやっぱり全国の今国内のインディーズメタルバンドの質量ともにおそらくこの10年ぐらいで最も盛り上がってるんじゃないかと、なるほど、いうふうには思ってます、うん、それはもうやっぱりその中からこうイベントでまあピックアップ何バンドかしてるわけじゃないですか、はい、それ以外にもそうやってもう、まあ、吉祥寺クレッシェンド行けばある程度の日数っていうのはメタルのライブっていうのが組まれている状況でそういう判断してると思うんですけども、うんうん、やっぱり今下手すると今マックスなんですかね、これからまだ伸びしろっていうのはまだまだあるような感じなんですかね、うん、伸びしろ自体はまだまだあると思います。あのそこ打ったなそこ打ったなって毎年思うんですけれど、はい、いやいやそんなことないんですよね。ちゃんとやっぱりあのお客さんの新規開拓がずっとでき続けている、うん、続けることに成功しているっていうのが、うん、あのそういった意味では、うん、まだそこを打ってないっていうことになるような証拠なんじゃないかなと、うん、特にあのここ本当に多分 2,3 年ぐらい、それと、うん、それこそ去年の中頃過ぎぐらいからかな、あの最近いわゆる5バンド6バンドで あのイベントっていうのよりも、うん、例えばスリーマン、ツーマン、ワンマンとかってイベントの数が増えてきたっていうのがすごく実感としてあるんですよ。 なるほどね、はいはい、そうですね、確かに。でなおかつあとあの例えばその東京都内だけでも当然クレッシェンドだけじゃないんで、はい、他にも新宿とか渋谷とか初台とか目黒とか都内至る所のライブハウスってやっぱりあって、はい、本当にその毎週末になるたびに全国からいろんなバンドがその東京のいろんなところに集まってきてそこでやったりと か、まあ、正直イベントがかぶり合って食い合っている状況になりつつあるんですけれど、ただそのドコモがかなりあのきちんとした動員実績を残しているんですよね。なるほど、確かにそうですね。でまた最近あのその流れっていうのが今度地方にも飛び火してきていて、
例えばその東京の吉祥寺である日に仙台でもありますよとか静岡でもありますよとか大阪でもありますよとかっていうで、その流れが本当に吉祥寺だけだったっていうある種その一つの地域的なムーブメントだったものがもっと広がってきていて、はい、今少しずつそれが全国にやっぱり足の根を伸ばしつつあるということはここ多分1年ぐらいの大きな傾向なんじゃないかなというふうに思うんですね。先ほど、まあ、イベンターとしてはこうこうお客さんのミックスってやっぱり再編成ってしたくなるよねなんて話出ましたけど、はいはい、例えば、まあ今回の自主企画の一発目であるところの上メタル対男メタルとなった場合に、はい、結構お客さんってダブらない、まあ、こうなんていうんですか分かれるものじゃないですか、まあ、旗から見てそう勝手に思ってるだけなのかもしれないですけども、例えばそういう上メタルを好きな人をのツイッター見るとこうもう自分のお気に入りのバンドがこう自己紹介のところにずらっと並んでるけどそこに女性のバンドはいっぱいあるけどもこう男性のバンドは一つもないみたいな状況とかってあったりするじゃないですか。まあそんな中でこの上メタル対例えば一発目の上メタル VS 男メタルなんかではそのさっきヤノッチェのこう目論んでいたお客さんの再編成ミックスっていうのは成し得たものなんですかね。どうだったんでしょうか。その結論から言うとこれはある部分では成功しましたね。ある部分では、うんうん、というのもこれちょっと話すと長くなるんですけれど、はい、あいいです。もう今日ほとんどの時間をこの矢野っちがの喋りで終わると思ってますん で今日じゃあ矢野っち終わったぐらいな感じでそんな感じでそうもうそれでいいですよ本当に。わかりました、はい、じゃあ今日はそんな感じで、はい、じゃあ分かりました。じゃあちょっとたっぷりとこれ話しますけれど、はい、要は個人的には、うん、その上メタルっていうシーンが出来つつあるところからやっぱりずっと見続けてきて、はい、まあ、思い返してみると前回も実はその話ってしてるんですよね。しましたね、うんうん、アルバム出た時にも。じゃあ実際も自分自身がブラセットの他にもインスパイアっていうバンドを当時、まあ、そうですよね。その時はね、はい、うん、でそのまあそこもある種、まあ、超メタルバンドだったんで、はい、まあ、そういう現場の中にいる人間から見た部分っていうところも含めて話をしたと思うんですよ。よく覚えてますね、はい、確かにしました。で、そうですね。で、まあ、それ以降多分ね、んーと、ある種自称も超メタル評論家だと思うんですよ。はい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 、うん、まあ、それだけ黎明期から今現在までいわゆる代表格となるようなバンドから今まだ生まれ続けているバンドまでおそらくまんべんなく聞いたり見たりはしてると思うんですね、はい、で一番ポイントになるのがやっぱり現場に行った時なんですよ。現場、はい、うん、要はライブハウスですね、はい、で上メタルのイベントだったり、うん、あるいは上メタルでもある程度ステータスを得てじゃあそれこそワンマンで500人あるいは1000人とかっていう、まあ、ちょっとしたホールクラスのところでやってる人たちのライブとかも見たりすると、はい、なおさらなんですけれど、うん、はい、例えばクレッシェンドに来てるお客さんとか、うん、いつもじゃあライブステーションで見たお客さんとかっていうのとは、うん、全然また違うお客さん層がたくさんいるんですよ、うんうんうん、普段この人たちライブハウスで見ないぞみたいな。なるほどね、はい、でそういった人たちが結構な確率でメタル T シャツ着てるんですよ。しかもこれが結構、まあ、いわゆるメタリカとかアイアンメイデンみたいなメジャーなバンドだけじゃなくて、うん、例えばオーバーキルだったり、うん、いやいやもするとセクレットライフだったり、うんうんうん、サンクチュアリーだったり、うんうんうん、お前らこんなのよく持ってたなみたいな T シャツとか着てるやつもいたりして。なるほどね、はい、うん、まあ何が言いたいのかっていうと、やっぱ上メタル聴いてる人たちでも、いわゆるそういう男メタル聴いてる人たちもいれば、その国内じゃなくて洋楽のメタル今まで聴いてる人たちもたくさんいるんだよということ、うんうんうん、で、なんかそういった人たちとツイッターで絡んでみると面白かったりするのが、うん、まあみんなね、リスナーとしては結構ヘビーなマニアなんですよね。なるほど、なるほど。で、こういう人たちが、その流れの一つとして、
今まで聞いてこなかったけれども気になって聞いてみたら面白かった、良かった、あるいはやってる人たちが気に入ったっていうことで超メタルっていうものにハマり出したと、うん、で国内のメタルシーンとかっていうものを超メタルとこう扉としてこっち側に入ってきてくれた人たちが少なくとも何パーセントかあるいは何割かはいるんだっていうことが分かったわけですよ、はい、でこういう人たちに対してのじゃあ扉を開けてくれた次になるバンドっていうのは今誰がいるんだろう、どこがいるんだろうっていう話だと思うんですよ、うんうん、で言い切ってしまうとそこの中の一つにブラステッドならないかな、なれないかなっていうところなんですよね、うんうんうん、確かにあれですもんね、まあ、イベントとしてそういうシーンの再編成っていうかこう、まあ、お客さんのクロスオーバー化みたいなのを図りたいのと同時にブラステッドにプラスにならないとやってる意味ってないですもんね。そうなんですよ。でなおかつ例えばその今回もし上メタル VS 男メタルを3月1本やりました、はい、お客さんが入りました、みんな楽しくライブができました、美味しいお酒を飲んで楽しい歌いができましたシャンシャンだったら続かないじゃないですか、うんうん、確かに。なのでこれをじゃあ続けないといけないし、なおかつそれ自体もちゃんとインパクトのあるものにしてリピーターを獲得しないといけないと、要は3月来てくれた人たちがそのまま4月5月も来てくれるような仕掛けを作んなきゃいけないと、うん、確かにそうですね、うん、で、特にちょっと話を戻しますと、はい、3月の企画をやった時にやっぱり一番食いついてくれたのってその上メタルを見に来てくれたお客さんたちだったんですよ、はい、でその人たちが比較的4月5月とリピーターになってやっぱり来てくれたと、はい、で、ちょっとこれ皮肉な結果なんですけれど、はい、企画全体の動員数で言ったら、はい、実は3月よりその上メタル VS 男メタルよりも、うん、最後の5月のオールドスクール VS ニュースクールメタル、はい、こっちの企画の方が動員数多かったんですよ。それはなんとなく意外ですね。うん、実は3月、4月、5月って、まあ下がっていくか、あるいはなんか全部トントンかなのかと思ったら、うん、ちゃんと着実に伸びていったんですよ。なるほど、なるほど、うん、でしっかりこう次につながってるっていう実感っていうのは、自分ご自身の中でもあったっていう感じですか。そうですね、うん、でそこは今回、3ヶ月連続でやった企画の一番のポイント、肝でもあり。なおかつある種狙った通りにうまくいったっていうことで、自分的にはもう本当にそのイベンターとしてものすごい達成感というか、してやったり感というか、うん、っていう部分があったところだったかな。なるほどね、そういうふうに思いましたね、はい、でもやっぱりじゃあなんつうんですか、その、まあ、取っかかりとしてこういろんなところから、例えばそれが上メタルだったり、例えばそれが、はい、メロディックデスメタルだったり、うん、スラッシュメタルだったりとかっていうのはあるんでしょうけれども、はい、そういう例えば、こうミックスする側のヤノッチェなんかがこういろんなバンド良さそうな、これは多分普段触れてない人に見せてもかっこいいって思ってもらえるだろうみたいなバンドとぶつけてみたりすると、意外とこうすんなりそっちも気に入ってもらって、うん、なんかこう輪が広がるっていうとなんか可愛いですけども、うん、こうそういう風な流れみたいなのが出来上がっていくっていうのはやっぱり実感としてあるものなんですか。そうですね、まず多分自分自身が持ってるつながりの中で、うん、割に今回そういう意味で一番縁遠いところ同士をそれぞれぶつけてみたつもりなんですよ。なるほど、なるほど、うんうん、例えば5月で言うんだったらその大阪のミンストレリックスと、はい、例えば東京の我々の先輩であるユースクエイクと、はい、この2つの接点ってまずまあないじゃないですか。そうですね、普段でしたらないですね、イベント的にもね、うん、でおそらく見るチャンスも多分ないであろうところだと思うんだけれど、はい、ただ、まあ、ミンストのお客さんにユースクエイク見てもらってどういう化学反応が生まれるかとか、うん、もちろんその逆とかっていうところを踏まえて、まあ、実際次にやっぱりそれがつながればいいなっていうところは思ったし、あともう一つはそのお客同士のクロスオーバーっていうのって実際なかなか難しいよねっていうのは、これはもう今までのバンドマン経験で十分分かってることなんで、だったら
バンドマン同士がつながり作っていけばいいじゃないかと、うんうんうん、それこそあの古い例ですけれど、例えばあの、まあ、X ジャパン、はい、あの当時の X なんかの、あのブルーブラッドっていうアルバムありますよね、はい、あれに例えばコーラスで参加してる人たちって結構当時の日本のジャパニーズハードコアのバンドの人たちなんかがそうそうたるメンツが揃ってみんなで X とか行ったりしてるんですよ。そうなんですか。へえ。あれってだから当時やっぱり X っていうバンドは割にそのいわゆる国内のそういうメタルジャパメタシーンだけじゃなくてそういうハードコアの人たちとも一緒に交流してたり仲良かったりしたからっていうところもあるわけなんで、そういうふうにつながっていくっていう形が、まあ、2013年で今できてもいいんじゃないかなと、うん、で、うん、その中の橋渡しっていうところに一つ、まあ、プラチナットっていうバンドであれば自分っていう、まあ、あのバンドマンがいていいんじゃないかなと、うん、いうふうにちょっと定義付きをしてやってるんです。ちょっと意識的にやってみたところでありますかね。もうこの3ヶ月っていう、まあ、3ヶ月でこう連続でイベントやってまだやっぱり、うん、これで終了っていうか完遂はしてないと思うんですよ。もちろんです。あの、うん、この企画自体、うん、あの実はその、まあ、ブラステッド3ヶ月連続っていう風な言い方をしましたけれど、はい、一応そのブラステッドプレゼンツリベンジオブメタルっていうタイトルをつけているわけなんですよ、はい、でこのリベンジオブメタルって何かっていうと、あのもともとブラステッドがまだその活動ベースが横浜だったときにメタルの逆襲っていうイベントを一応自主企画というか箱と共同でやってたんですね、はいはいはい、で、その時の企画タイトルをまあ英語読みにしたとですね、はい、うん、だからあの時から続いてるんだよっていう部分が一つあるのと、うんうん、まああとそのそういうふうにつながっていくものだからこそ、まあ、今後も当然続けていかなきゃいけないし、はい、で何よりまだまだ本当にいろんなバンドが出てきている中でそういったバンドの一番両極端なところとかっていうのを、間につなげていく作業っていうところができていけば、あのそれでもやっぱり東京都内だけでも、はい、メタルシーンって非常に村社会だなと思うことが、まあ、自分としてあるわけなんですよね、はい、その村を、まあ、ちょっともうちょっと大きく街にしてみませんかと、うん、合併させてもうちょっとこう大きな流れ作ってみませんかと、はい、こういう部分をあのちょっと意識立ててやっていこうというふうに思っている部分はあるので、うん、まあ、当然ながらそこは今まで、まあ、こう3回 やりましたけれどこの先も継続させてやっていこうっていうようなポイントっていうのは考えながらやってますね。なるほどね。でその辺の、まあ今のところその例えばスケジュールリーニング的にはスケジュールまだ立ってなかったりしてますけども、うん、これからも、まあ、例えば3ヶ月連続今回やったみたいな感じではないのかもしれないけど、こうコンスタントに何らかのこうタイミングではこういうようなイベントっていうのが出てくるっていう感じですかね。ブラスレットの企画として。そうですね、うん、例えばそれがあのリベンジオブメタルっていうタイトルをつけておきながらブラスレットが出ないとかっていう可能性もあるかもしれないし。なるほどね、うん、あるいは、もう他にまだの存在している老舗の企画とのいわゆる共同企画と、はいはい、いうようなこともちょっと考えながらやってはいきたいなというふうには思ってますね、うん、じゃあ、まあ、ようやくというか、まあ、ブラスデッド流のこのミックスが今年始まったばかりということでこれからにも引き続きこう期待というか、ええ、仕掛けに期待してくれみたいな感じですかね。そうですね、そこは、まあ、ぜひとも今後もつなげていきたいなというところはありますね。でも今回あの冒頭に聞いていただいたのもそうですけども、はい、毎回のイベントの時に、現段階でのメンバーの再収録 CD というのを、はい、異なる公演あの各公演で1曲ずつですかプレゼントしてたという形になるんですかね。はい、そうですね、うんうんうん、ではまあじゃあこれ多分思ってたより前半が長くなったんであのじゃあ1曲聴いていただいてまた後半戦続けていきたいと思いますの で、はい、じゃあ曲紹介の方よろしくお願いします。はい、わかりました。それではブラステッドの、現メンバーでの、再収録ということで、1曲聴いていただきます。
ただきます、曲が代表曲です。 Nightmare。ということで、ブラステッドナイトメア聞いていただきました。では後半戦いきたいと思います、はい、改めてよろしくお願いします。はい、お願いします。まあ2010年くらいに、まあ、一度電話インタビューしていただいて出演していただいて、その後、はい、気がついたらこうなんつうんでしょうか、はい、言い方を悪い言い方をすると商売敵になってやがるじゃないかみたいな、はい、感じで、まあ、今現段階でポッドキャストっていうんですかね、ネットラジオっていうんですかね、そうですね、そんな感じのにかなり深く関わってる矢野内さんですが、はい、そこら辺の、ね、まあ、関わったきっかけなんかも教えてもらえればと思うんですけど。はい、分かりました。ですね、ちょうど前回出てから半年後ぐらいですかね、もともとアイデアとしてはあったんですけど、はい、まあ、この通り喋るのが大好きなんで、そうですね、うんうん、なんかそういう自分の喋りなんかを、まあ、要はブログ代わりに、周りに対して PR していく手段っていうのはないかなと考えてて、その中でポッドキャストっていうやり方をどうだろうかと思って思いついて始めたというところなんですよ。でそれが、まあ、芸人系バンドマンのポッドキャストといういわゆるポッドキャスト番組で、これを週1で、2011年の2月からか、うん、始めたという感じだったんですね、うんうんうん、で、まあ、それを大体1年ぐらい始めたところで、やっぱりレーベルの代表の、大西先生から、はい、まあ、1年やったし、なんかそしたらそろそろ曲流せる番組なんかもやったらいいんじゃないかっていう、まあ、ちょっと提案をいただいたと、うん、で、まあ、そもそもでも曲なんか流せんのかよなんて話をしてたら、いや、うちのレーベルの曲だったら流してもいいよみたいな話から始まり、じゃあ、そうやってインディーズ出してるバンドだったら著作権とかなんかもクリアできるので、
じゃあそういうインディーズの曲を紹介する曲紹介番組と、あと、まあ、何より自分たち今回なんでハップというポッドキャストを始めたのかっていうときやっぱりこうなんだろう、曲とかあと雑誌のインタビューとかじゃわからないそのバンドマンの素顔というか、そういう部分の面白さみたいなところを伝えるものっていうのはないかなというところで始めてきたところなんで、そういう生の顔を知れるインタビュー番組っていうのもやりたいねっていうことで、はい、まあ、あと矢野家のトークボンバーっていう番組も始めて、うんうん、でこれでまあ都合3つになったところで、じゃあレディオ TNT っていう一応まあデブラジオ局っていう手を取って、はい、でまあやってみようじゃないかということで、でまあ始めたのが去年の5月のところなんですよね。今のところまあ、ロックトラックアディクションなんかですとこういろんなバンドかなり紹介する形でどうなんでしょうね、かなり音源なんかっていうのは全国各地からもう届いてるような流れなんでしょうかね。そうですね、本当に全国各地ですね、うん、一応どうしても縛りとして国内のインディーズメタルバンドっていう枠の中に収めてはいるので、はい、うん、たまになんか海外からもなんか売り込みとかあったりするらしいんですけれど、うんうんうん、そこは手帳にお断りさせてもらってるっていう状況です。なるほど、はい、で、まあ、トークボンバーの方に関しては、まあ、毎月というか1回の放送につきワンアーティストっていう形ですよね、はい、そうですね。その辺なんか あのアーティストのセレクトなんかっていうのはもヤノッチェ自身がやってらっしゃるってことなんですか。そうです。それを選ぶなんつうんですか、こう基準っていうのは どうだったりするんでしょう。単純にまず一つは自分がこの人たちって何考えてるんだろうって聞きたい人たちなんですよ、うんうんうん、で、あともう一つあるのはこういうバンド、こんなにいいバンドがいるんだからこの人たち宣伝したいなって。もっとこうなんだろう、例えばライブ見に来てもらいたいな、こういうバンドこそライブ見てもらいたいなとか、うん、こういうバンドの CD こそ聴いてもらいたいなっていう、っていうのがもう多分唯一最大じゃないでしょうか。あ、なるほど。じゃあやっぱりあれなんですかね、この曲聴いてもらっての 前半戦のインタビューで、はい、まあ、自主企画としてのイベントっていうのをこう3ヶ月連続でやった、それなんかとも、ね、この部分では相通ずるものがあるんですかね、やっぱり。そうですね、それこそさっき実は言おうと思ってたんだけど忘れてたんで、はい、あれなんですけどね、3ヶ月連続企画の時いつも自分が言ってたのって、最悪うち見なくてもいいよっていう。あ、はいはいはい、プラセット見なくてもいいよと、その代わり他のバンド4バンドを頭からケツまで見て楽しんでってよっていう。で、あ、国内のインディーズメタルってこんなに知らなかったけどいろんないいバンドいるんだ、たくさんバンドいるんだっていうことが分かってくれればそれでいいんですよ。なるほど。で、それをやっぱりやってきたことって、実はそのトークボンバーでいろんなバンドさんとかバンドマンを行ったりしてきたことだったり、ロックトラックアディクションでいろんなバンドを紹介してきたことだったりにつながるんじゃないかなと、うん、っていうことですよね。だから結局根っこというか、こうヤノッチェのこの根底にはそういうところっていうのがしっかりこう根付いて流れてるっていう感じですよね。うん、そうですね。なんかこう言ったらすげえかっこいいんだけど一応今すごい持ち上げつつみたいな形で。ありがとうございます。あるんですけど、うん、そうかそうか。またじゃあまあ、一応この番組に関してはこうオンエアリストというのがあって、今日は非常にオンエアリストを多分作るのが楽だと思うんですけども、うん、はい、まあ、そこに、ブラスレットのリンクもそうですし、ロックラジオ TNT か、はい、の、大元のところの、ね、リンクなんかも貼っておきますので、ぜひね、ぜひ、はい、面白そうな番組、これちょっと聞いてみようという番組はチェックしていただければ。なんだかんだでイベント日本のこうインディーズってこんな大体こんな感じなんだろうなっていう流れっていうのは見えてきますよね、うん、そうですね。総括するっていうところで言ったら、うん、今のところ最新回で、うん、実は今日これからロックトラックアディクションの最新回流しますけれど、うんうん、そこまでで33回、うん、今まで配信してるんですよ、うん、で
33回でだから毎回5アーティストを必ず紹介してるんで、単純計算で言うともうだからおそらく100、230は確実に紹介してる計算になるのかなですね、うんうん、そう考えるとすげえな、うん、まあ、ただ、ね、アルバム出したからあのその中から2曲とかで紹介してる、実際そんなにはいないかもしれないですけど、はい、でもそんだけって数がいるんだよっていうことになるような証拠ですよね、これね、うん、そうですね、でまあ、オンエアしてもらいたいっていう形で向こうからアプローチしてきたりっていうことってことは、積極的な活動を望んでるってバンドがそれだけ増えてきてるってことですよね。そうですね、そうかそうか。じゃあやっぱり今のインディーズシーンっていうのは、まあ、かなり面白いシーンっていうのが合成されつつあるという、うん、そうですよね。国内のインディーズメタルシーンの今の盛り上がりって、あの現場にいればいるほどなんですけれど、うん、その盛り上がりっぷりが実感できるんで、うん、こんなに多分面白いシーンって今そんなないと思いますよ。なるほど、うん、じゃあだね、みんなにはなるべく、なるべくというかこちらの方からも、静岡の方からも足を運んでもらったりとかすると、また少しずつその輪が大きくなっていくっていう感じになっていくんでしょうね。そうですね、でまあ、ブラス、ね、はい、静岡のバンドさんも結構紹介させてもらってますね。ですよね、うんうん、でまあ、それとは別個にブラスとも久しぶりの静岡なんかもね、またやってもらいたいなと思うんですけど、うん、そうだよね、ブラスデッドの今とか今後についてとかって、まあ、今もうかなり、ね、時間カッツンカッツンなんであれなんですけど、はい、どんな感じでしょう、はい、これが、これからの予定は、ね、はい、実際3ヶ月企画やった後に、うん、まあ、なんですぐあの第4弾第5弾いかなかったのかっていうのは、はい、まあ、ぶっちゃけ今アルバム作ってるんですよ、はい、で、これを今のところ来年のできれば早いうちにリリースできるようにしたいなと思ってるところもあり、 なるほど、なおかつ、うん、実はその今のところ最新アルバムのパスタムフューチャーっていう、まあ、2010年出したやつの時には正直もうちょっとこう時間かけて作りたかったなってところあるんですよね、結構ね、うん、なるほど、じゃあそれも、はい、込み込みでしっかりしたものを作ろうと。そうですね、きちんとちょっと、まあ、時間をかけてというよりは納得のいく形で作りたいっていう、はい、ところがあるので、まあそこもあって今かなり曲作りが佳境に今入っていますね。どうだろう、来年ぐらいには出るような流れですかね、なんとなく見えてるタイプ、スケジュール間違いなく、うん、来年には出したいなと、うんうん、で、まあ、出した以上はまあ、その各地でライブをやりつつ、そこでまた今やっぱりこうそういうレディオ TNP やってきたことで、本当最近あれなんですよ、もう地方に自分が例えば一人で行ったりバンドでライブやって行ったりすると、お客さんから毎週聞いてますって言われることの方が増えたんですよ。なるほど、なるほど。だからどちらかというとブラステッドのヤノッチェというよりヤノッチェがやってるブラステッドっていうバンドって認識のされ方してるのかなっていう。おうおうおう、そんな感じになってるんだ今。なんか、うん、偉そうな言い方ですけどそういう気がしてきてしまうのでまあだったらそういうねネームバリューせっかくここんだけやってきたんだから、はい、うん、ちょっとねそういうのも使いたいなっていうふうには、うん、思ってはいるので、うん、まあ当然ねアルバム出来のいいもの作れば、まあ、それ引き下げてどうですかっていう感じでね皆さんのところにご挨拶に行けると思ってるんで、その中には当然ね静岡もぜひ行きたいなっていうところありますね。ですね、うん、でまたアルバムできたらじゃあ1時間喋りましょう。わかりました。なんなら2時間でも3時間でも結構です。ないや1時間番組なんでね、まあ、わかりました。そんな感じで、まあ今日ねこれ本当よく喋るね。よく喋ったね。よく喋りましたね。さっきほら人の話聞いてばっかりだから。だね。うん、なんかそんな今日は俺主役みたいなところ。そう。もう、うん、今日喋りたくて喋りたくて。いやーすごい喋ってもらった気がします、ね。いやいやありがとうございます。すごいね、なんか楽させてもらったっていうとあれだけど。そうですか。うん、そう良かったです。ぜひ、ね、またアルバム作ったら、そしてまあ静岡でライブやるときとかもあれば。はい。
ぜひ遊びに来てください。はい、よろしくお願いします。ですね、いろいろと、まあ、先ほども言いましたようにね、リンクの方からね、チェックしていただければと思います。今日は、はい、電話インタビュー、ブラスデッドのドラマ、矢野チェンにお話を伺ってみました。では、もう一曲の方、もう一曲、曲紹介してもらいましょうかね。はい。はい、よろしくお願いします。はい。では、それではですね、僕からの最新アルバムの、タイトルトラックにもなってまして、また、現、メンバーで、リレコーディングした音源になっています。では、聴いてください。The Past and the Future。I'll
い、カズオカズロッカで本日ラストの曲今聴いていただいております。明日富士アニマルネストにですね、ライブ来ます。 TYO Japan Tour 2030ということでですね、アニマルネストで行われるライブなんですけれども、いよいよ前日ということになりました。オープンが17時半、スタートが18時、まあ、当時前売り券もあるのかな、アニマルネストに問い合わせてください。前売り4000円、当日4500円、おのおのワンドリンクとなります。で、この番組でもお伝えした通り TYO 元アンセム元ダンサーのボーカルトニー、そして、元イエローモンキーのベースのヒーセイ、そして、オーバーアンダー、元アンセムのドラマーマッド大内さんというね、まあ、こんなようなそうそうたるメンツでライブを行いますのでね、アニマルネスト0545646223、0545646223までですね、お問い合わせしてみてください。というわけで今週はこの辺で、また来週はですね、第1週ということでフィーシャさん登場していただきます。ご期待ください。というわけで今週はこの辺で、また来週お会いしましょう。 See ya。